누가 왔네. 와서 오씨.なんかロープ出たりする。この辺までちょっと広い。
なんで回ってんだこれ。いいね。でも回転システム。素敵。さすがハードコアブッシュクラフト。岡山お酒少しもらうね。おいしそう。やっぱ楽しいな。ポンポン。肉がいい感じですね。こういう本当は2個1回ぐらい繰り返すのがサービスカットされて暑いからう